たくくん、お誕生日おめでとう。はい、こんにちは、こんばんは、えいです。ということで今回はこちらのプレミアムスカウトムクバースデー SP のものを弾いていきたいと思います。こっちですね、こっちをプレミアムメダルをなんか200枚くらい残ってて、それを全部使って弾いたんですけど、三好さんが2枚来てくれたんですけど、ムクくんが去年のかなが1枚来てくれただけで、今年のを弾けてなくて、なので今回こっちで頑張って出していきたいと思うんですけど、見ての通りミスミくんの時よりダイヤがなくて、ひどくないですか？ムクくんの SSR のピックアップあったじゃないですか、なんて言えばいいんだ、あれのやつ、ちょっと画像出しておきますけど、あれを頑張って弾いちゃったんですよ、ムクくんとミスミくんどっちも。でミスミくんが1枚だけ出て、ムクくんは見事2枚出てくれました。でということで、それに引き続きこっちでもムクくんを出したいんですけど、お願いだから本当に出てきてほしいですね。はい、めちゃめちゃ緊張してるんですけど、プレミアムメダルが9枚あるので、1回だけメダルでこっちを引いてから、こっちの5連と、このダイヤ全部使ってやっていきたいと思います。本当に出なかったら、ちょっとまだストーリー読んでないストーリーとかあって、限界までダイヤをかき集めたわけではないので、ちょっと動画外でかき集めて引いて、出たらツイッターで報告したいなと思います。あと、最悪、こっちを課金、魔法を使ってやりたいなと思ってるんですけど、正直、ちょっと知ってる方も、ツイッターで騒いだんでいると思うんですけど、知ってる方もいると思うんですけど、別の界隈でも推しのガチャが来てまして、ちょっとしんどいので、はい、見てほしい。ということで、まずこちらからやっていきます。お願いだから来て、本当にお願いします。でも SR 以上が確定ですよね。せめてムクくんがこれから、誰かな。あ、ジューザくんです。ありがとうございます。いとこが来たよ。ということはこれは来るよ。多分これは来るよ。きっと来る。うん、サドコかな。ということで、まず5人選抜無料のやつからやっていきたいと思います。はい、お願いします。読み込んだかな。くんの時もっと出たから、山下ジュリアンさんですね。あ、ひそかくん、ありがとうございます。可愛いですよね、このひそかくん。あ、あずみくん、ありがとうございます。で、つづるくん、たいちくんでしたね。なんか何とも言えない引きで、これ充電が3回かな ?3 回 ?4 回できるので、やっていきます。はい。できれば3枚欲しいんですけど、2枚は最低でも欲しい。ブルーミングはさせたい。半分以上だ。これ来たんじゃない？あ、ほまれさんですね。ほまれさんよく弾くんですよね。待って、僕を王子様にしてください。あなたはすでに王子様です。来た、待って、やった。ありがとうございます。僕お誕生日おめでとう。本当にありがとう。王子様にしてください。え、こんなことある？
ある、こんなことある、ちょっと待ってスクショ忘れてた、こんなことある、嬉しい、本当にやばい、泣きそう。さっきまで、あのさっき花の王子様のストーリー読んでて、もうなんかモチベ上げるためにもうなんかもうムクくんムクくんって感じで、もうムクくんなんですよね、好きだ。佐藤くん、ありがとうございます。はい、つむじさんですね。ありがとうございます。お、待って。お願いします。僕を王子様にしてください。これも貫突してないです。あのこのムク君も貫突してないんですよ。めっちゃ嬉しいです本当に。なんで私。本当に泣きそう、ありがとうございます。あ、おみくん、ありがとうございます。私このおみくんめっちゃ好きなんで嬉しいです、ありがとうございます。おすみくん、あ、ですね、ありがとうございます。あ、いたるさん、ありがとうございます。え、社長さん、俺がヤクザだってこと分かってんのか。え、後悔しねってんならいいだろう。なんか監督さんについていく。え、めっちゃセリフの途中で喋っちゃってすいません。え、なんか SSR デビュー高くないですか。4枚いきましたよ。え、やば、え、やばくない、ありがとうございます。じゃあとりあえず監督目指してやっていきたいと思います。貫突できるかな。まあもうできなくてもう満足なんですけど、正直受信環境がちょっと悪いな。金、金だよ、金になって。あー、まあしょうがない、こんなもんですかね。迫田さん、迫田さん、太一くん、待って、嘘でしょ。え、嘘でしょ。え、待って、なんで、なんで来たの。え、なんでこんな来んの。私これ持ってないです。え、え、怖い。え、本当にありがとうございます。え、持ってないよねこれ。ありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございます。はい、ムクくん来ちゃって来てくれました。ちかぜさんですね。ダイさん、あ、ムクくん、ありがとうございます。なんかめっちゃムクくん来てるの。いや、ムクくんのピックアップだからめっちゃピックアップ仕事してんだけど、あ、すごい本当にムクくんばっか。え、ありがとうございます、かわいい。このムクくん可愛いですよね。向井さん、ありがとうございます。マジか、やば、スクショスクショ。はい、ということでまた10人選抜最後ですね、やっていきたいと思います。読み込んだ、こんなことがあっていいのか。減ってく、まあ、あまり欲を出しちゃいけなかったのかもしれないですけど。あ、三好さん、ありがとうございます。あ、ムクくん、ムクくん、かわいい。あ、ランジくんですね、ありがとうございます。この子かわいいですよね、浅くなみきくん。あ、バンディくんだ、なんかめっちゃバンディくんくる。あ、すごい、ほまれさん。え、待って、ちょっと待って。バーニーくんとほまれさんはちょっと心当たりがありますね。あ、さっきも聞きました。え、はい。谷永さん。あ、ちかじさんですね。あ、もう終わり？あ、ジュザくんです。ありがとうございます。はい、こんな感じでしたね。
最初と最後が巡査くんで終わりました。はい、ということで課金はしなくて良さそう。ということでムクくん無事引くことができました。ありがとうございます。改めましてムクくんお誕生日おめでとうございます。また誕生日をお祝いすることができて嬉しいです。動画を上げ始めてムクくんのおかげで、ムクくんを好きになったおかげでいろんな人とYouTube で知り合うことができたりできてすっごい嬉しいです。本当にありがとうございます。ムクくんお誕生日おめでとう。語彙力がなさすぎるけど、はい、こんな感じで終わりにしたいと思います。ここまで見ていただいてありがとうございました。できればチャンネル登録とコメントよろしくお願いいたします。バイバーイ。